はい、どうもおぱしです。ちょっとね、今自分でもすごいびっくりしてるんですけど、今日ですね、 PC 版のコアコードに先行アップデートが入りました。で、どんなアップデートが入るっていうのは、まあそんなに告知されてなかったんですけど、お知らせの方で、まあシーズン7が到来するよみたいな、レジャーが入るよみたいな、今回はアップデートを紹介する予定だったんですよ。ただまあこれ8月13からのアップデートなんで、まあ事前アップデートでなんか入ってんのかなと思って見ようと思ったら、なんとですね、荒野行動のサーバーが、今までここ JP ってなってたんですけど、荒野行動の PC 版っていう新しいサーバーに切り替わっていて、で、見てみたら、サーバーがもう他のなくなってるんですよね。今までは、国際サーバー、JP サーバー、東南アジア、あとなんかもう一個、アメリカだったかな。サーバー4つあったんですけど、PC 版しか選べなくなってて、これって国際サーバーのことなんですよ。いわゆる中国サーバー。で、これ、表記としては、Mac がこういう表記をするんですよね。Mac 版の荒野行動って、荒野行動 PC 版っていうサーバーしか選べないんですよ。実は JP サーバーなくて、確か Mac 版は。だから、なんか、アップデートが入って、JP サーバーが、消滅しました。消滅というか、入れなくなってるというか、消滅したというか、はい。だから、結果的にですね、ツイッターの PC 版勢がもう阿鼻叫喚という状況でございます。こちらをご覧ください。荒野行動で、ツイッターでですね、荒野行動 PC で検索するとこんな感じの書き込みが大量に出てきます。人気もないしストーカーも多いから死んだんですかとか、サーバーが統一されたのかなとか、 JP サーバー消えちゃったのとか、 JP サーバーなくなった、戻せみたいな、ログインできないぞとかね、まあ、非常に怖い状況となっております。結構ですね、荒野行動の PC 版は昔から省かれることが多くて、いろいろと、まあスマホ版でしかできないイベントがあったりとか、結構まあ PC 版のね、 JP サーバーはひどい扱いをされていたんですけれども、今回はこんなことが起きてしまいました。で、PC 版の荒野行動ってアップデートが先行で基本入るんですけど、ほとんど反応しないんですよ、公式ツイッターって。だから今日とかもアップデート入ってるけど、アップデート入りましたよみたいなことツイートしてなくて、ほとんどスマホ版がアップデート入った日に本日アップデートが入りましたみたいなのが大体発表があるんですよ。だから今回の件に関しても公式が一切ツイートもしておらず、もしかしたら本当にもういわゆるサイレント修正みたいな、サイレントアップデートみたいな感じで、このまま完全になくなってしまうというのも、もしかしたら可能性としてあるのかもしれないですね。はい。なんかもうまるで荒野行動の PC 版サーバーって、もうスマホ版にとってのなんかベータ版みたいな扱いで、なんかバグが出るかどうかのお試しの場みたいになってたんですよね。なんか PC の方が圧倒的にそのなんかアップデートが簡単らしくて、スマホ版の方がいろんな iOS に対応しなきゃいけない、いろんな Android に対応しなきゃいけないっていうので、アップデートをかけるのが難しいらしくて、だから PC 版でとりあえずアップデートしてみて、問題がなかったらそのままスマホに移行みたいな風に言われてたんですけど、なんか今回のこれは、まあ、多分 PC 版だけだと思うし、バグだと信じたいんですけど、今までこんなことなかったと思うんですよね。1年半以上 PC 版の荒野行動やってますけど、なんでとても怖いです。もしかしたら、まあ、自分は70万円ぐらい PC 版で課金してるんですけども、もしかしたらそのデータが飛ぶという覚悟も必要なのかもしれないですね。で、実際 PC 版の荒野行動ももうアクティブユーザーとか一切発表されてないですけど、多分1000人とかそういうレベルだと思うんですよね。アクティブで1週間に1回はやってるよって人って。で、もしかしたら本当にサービス閉じるつもりで国際サーバーのみにしちゃうっていう判断なのかなっていうのが、ちょっとバグでしょって胸張って言い切れないっていうのが、ちょっと PC 版荒野行動の怖さかなっていう感じですね。ということで、今回 PC 版にこんな悲しいアップデートが入っております。いやー、マジで国際サバしかできないってなると怖いな。いやー、マジ、なんか高級車いっぱいあったアカウント死んで、これでやんなきゃいけないってなったら、もう多分本当に PC 版勢の引退半端じゃないっすよ、マジで。これはひでえ。いや、まあ確かに PC 版勢は本当人多いんですけどね、人はね、日本人ではないんですけど、だからもちろん回線も悪いので、本当に非常にひどいバグですね。なんかこれもしスマホ版で同じ状態起きてたら、荒れ方半端じゃないですよ、マジで。人工的に、あれ、回線がいいぞ、 49ms だって。
え、これもしかして本当に国際サーバーだけになって回線良くして無理やり統一すんの？え、いつもこういう中国サーバーって回線100いくつあったんですけど、これ待機所だけかな。え、マジで怖くなってきたこれ。いや、逆に捉えるとセーブデータは消えたけど人がいっぱいいるからバトロワのちゃんとした醍醐味であるね、ちゃんとバトロワができるっていう、まあ、ある意味一番大事な原点回帰といえば原点回帰なのですが、ま、回線よく国際サーバーできるんだったらそれはいいと思うんですよ、人もいっぱいいてっていうんだったら。でもただセーブデータの移行だけは保証してほしいな、それもしやるんだったら。持ってた金チケとか高級車とかスキンとかねえ、またはまあその補填できないんだったらそのアカウントに使ってただけの金券、だから約70万円分の金券を一気にドカーンと、その70万でまたスキン揃えてねみたいな、一個一個揃えるのめんどくさいんだったらなんかね、金券の額だけでもいいからちょっと保証してほしい。いや、めっちゃ回線良くなってる、中国サーバーで 50ms なんか見たことないもん。いや、これやべえぞマジで。俺未だこの未だかつてない俺のこのマジトーンのドン引きで多分深刻さが伝わると思うんですよね。これはマジで見たことないっすよ、これは。こんないい回線で中国サーバーって、これマジで理由がありそうですね、本当に。でもどうなんだろうな、実際今さら中国サーバーでやれんのかな。やっぱ中国サーバーは昔はチーターも多かったんで、やっぱまあお国柄っていうのもあって、だからね、結構避けられてきてて、 JP サーバーは平和っていうイメージがあったんですけどね。チート対策しっかりしてくれて、回線が良くて100人対戦できて、で金券の保証がねあるんだったら、これは神アップデと言っていい気もしますが、いやでもほんと暴動起きるよな。だって俺の動画に出てくれてたあのヤマトさんみたいな、その PC 版の小屋行動で日本一課金してた人とかは多分1000万とかそういうレベルで課金してると思うんだよね、ほんと数百万っていうレベルで余裕で。そういう人たちからしたらたまったもんじゃないよね。もう高級車チケダブらせまくって、もう金色のランボルギーニみたいな感じのレベルだった人たちからするとさ、まあ、せめてサービス終了するならやっぱ2ヶ月前とかには言うべきだと思うんですよね。荒野行動の JP サーバーを閉じますみたいな。それがあったら、まあ、突然じゃなければしょうがないよねっていう話だったと思うんですよ。ご了承くださいって言われたら、今までご愛顧いただきありがとうございましたって言われれば、まあ、納得するかどうかは別として、まあ、しょうがないよねっていう、PC 版の人口少なかったしねってなるとは思うんですが、サイレントでやっていいレベルの修正じゃないんだよな、これは。OK、 え、もう36人、ありえなくね。どうなってんの中国サーバー、早すぎない初動し、本当に100人いたどうなってんのマジで本当に。どうなっちゃうの小屋行動、どうなってんだ、へい、どうなってんだ。あ、一応注意としてはですね、この動画が上がる頃にはもしかしたら修正が入っていたり、荒野行動の公式からですね、発表があるかもしれませんのでね、もし、前後関係がおかしくなってたりとか、この動画が公開されてからね、時間が経った後に、この動画を見てね、いや全然運営あの後謝ってたしみたいになってもね、ちょっとすいませんということで、時系列がありますのでご理解いただければなと思います。あー、そこにあるセダン欲しい。もうやだよこんな遅い車乗んの俺のランボルギーニ返してよ、ほんとマジでやだよこんな遅い車乗んの。くっそ、遅え遅え、この50キロとかで走り出すの怖えって。マジでせめて赤いフェラーリだけでいいからください、ほんとに。うわー高級車、あ、逆に言えばあいつ殺せばいいんだ、こいつ殺せばいいじゃん。よっしゃーい、高級車ゲットー。もうこの建物足音やべえよ、うっ、怖い、やばいやばいやばいやば、近っ、あえて2階にいると思わんよね。えっ、ああもうやだー。お最後は、おおまあどっちもチーターじゃなかったですね。ということで、
今回は JP サーバーが消えてしまったので中国サーバーでの小屋行動でした、修正期待しております。ということで以上です。ご視聴ありがとうございました。え、グリッチじゃないですかそれ絶対グリッチだよなおい、今さらされてるぞ日本で。木に頭ぶっ刺しとくとへっしょ食らわなくなりますよ。ああね、頭がない、へっしょ食らわない裏技。さあ行くぞ、奇跡を起こす、奇跡を起こす、いけるいける、やったー。チャンネル登録、コメント、高評価いただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。毎日7時にアップしております。ぜひともまた見てください。バイバイ。